転係やき。さあ今日もみんな動画撮るよって思ったんですけど、はいはい、シートベルト後ろも締めた方がいいっす。ん、いや知らん知らんってそれは俺がすることやね。どうせ炎上するときお前顔出てこんちゃう俺だけだろ。みんな炎上大好きやけね。大将が謝罪動画あげる。どうせ店の前でまた土下座すりゃいっちゃう。土下座簡単やね。簡単簡単。いやどうすか監督、最近いいことありました？最近は監督子供顔似すぎやけ。そうっすね。ね、かわいい。やっぱだんだんお前みたいに性格悪くなるんかな。いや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 。いやでも、はいはい、見るといえば大将たち2人とも似てないっすよね。何が兄弟？血つながってないもん。アキラだってその辺で拾って。捨て子か俺。今日どこ向かってるんですか？そう、今日は雲の上に。雲の上？はい。僕がよくお話しする佐賀のラーメン屋の一元の内田大将っているんですけど。ああ、一回動画撮った。はいはい。内田大将のとこで修行をされたラーメン屋さんです。わあ。佐賀ラーメンがまあ福岡で食べれるってことやね。佐賀ラーメンってなんか特徴あるんですか？まあスープも優しいし、うん、優しいけどこうコクとか、まあ、深みみたいなのがあって。ほうほう。あとね海苔があるんやけど。海苔、はいはいはい。あれ美味しかったっすね。いや取らんでいいよそんな声だけでいいけ俺は声だけでいいよ。いやでもアキラ先輩見たいファンはいっぱいいますからね。いや見たことないってそんな。いやいや、この距離でこう取られることあんまないんやけ普通。いや普通金髪ロン毛。いやいやいや、もうあれやろ、自然のままの博多ラーメン兄弟もうこんなもんよ。いやいやいや、編集者が、はい、編集者が、はい、マルニラーメン、はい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 、断ることに目についたものを喋ってるので、はい、編集が難しいです。あ、本当。いや申し訳ない、だってアギのままなんです。ブラックバスの。いやいや、ブラックバスの無視していいと思う。釣れるかねとか。いや、うるせえよねマジでね、本当。でも釣り行けない理由がスズメバチやけど。やばいな。なんか最近のなんか面白い話ないですか？いやだけどさ、面白い話って一番プレッシャーかかるけど。滑らない話。いやいや、滑って生きてんだよこっちは。滑ってなかったらもう今頃お前 YouTube とかやってんよお前ほんと。豪邸立ってお前悠々暮らしなほんと。大体俺の夢はアキラの銅像を赤マイクに立ち上げることやけど。マジっすか？いや初めて聞いた。ふざけとるやん。多分仕込みとかの映像が伸びると思うんですよね。仕込むとこは映せますかね。仕込むとこは仕込むところは映せますかね。映せますかね。やっぱ仕込みって言わないですか？うん、仕込む仕込む仕込む。それは映せないじゃないですか。無はね、ちょっと麺の茹で方とか、うん、こだわりとかを乗せると多分伸びます。でもさ、それするとさ、もう博多ラーメン兄弟じゃなくなるよね。いやー、ほんといい天気。いや、いい天気じゃねえ。まだ台風。評判良かったじゃないですか、ありのままの映像の復活して。新生博多ラーメン兄弟。新生って変わってねえやん。どっちかっていうと火星やね。かぶってるよ。あ、かぶってないのかお前。大したもんだよ。いや、何を言ってんだよ。結局このネタなんだよ。でも僕の元に、うん、LINE が来て、愛してますが、うん、亡くなったのが寂しいっていうコメント。ほらほら、あれはちょっと反省しないとな。やっぱそうよ。やっぱ愛さないとダメだなって。そう、愛してます。でも勝手に愛してくださいって言ったもん。お前めちゃくちゃやけ。勝手に愛してくださいって言った。締めがお前の発言やったけど。そうね。愛してますは、うん、いるかなって思いました。よし。ポンチャースは言われなかったっすよ。なんなんそう、俺が滑っとみたいな最初から。ポンチャースはいらんと。おはよう、こんばんは、こんにちは必要でしょ。あ、そういえば試合出るんですよ、柔道の。9月23日に出る。宮地だけやろ。おととい、ぎっくり腰になって。なんだな、ちょっともうすっごい痛くて、息するだけでも痛かったんですよ。へぇー。お前出れんの？いや、一応補欠やろ。いや、補欠ですけど、個人の方も出るんで。やる気やな、お前やる気なんすよ。練習ちょっとした方がいいじゃん。あきらに駐車場でボコボコにしてもらう。それ今月の面白いことやね。監督シス自主ラーメン兄弟つまみれの監督。面白い話ずっと考えてるけどマジねえわ。え、最近じゃあ何も面白くないんですか？面白いよ。いや、あきら見ようだけで大体こうほっこりした幸せな気持ちなのに。いや、俺をいじっとるだけやねん。面白いやなくて俺をバカにしただけよ。してないよ。生まれた時からありがとうと思う。思ってねえよ。いろいろ助かったって。怒られるとき盾が増えたし。親父はもう年一とか怒ってもっていうレベルやん。で、その雷が兄ちゃんに落ちるわけ。俺はまあ落ちてないけ、兄ちゃん不満がたまるわけで、その雷のパワーを俺に使うわけ。今度そしたらね、兄ちゃんの雷ほぼ毎日落ちるわけ。すごいね。納得はいかんやぜ。親父に言えよ。親父代わり。こっからどういくの、アキラ。まだまっすぐでいいよ。おいおいじゃねえ。だけやっぱ兄ちゃんの運転ムカつくんよね。もう運転してもらってなんかその態度。心改めろお前。おい、昨日俺が運転しよっておめえふざけんなよずっと。なんか食いで。
何かないと甘いの食いで滅びによってセーブダメとお前それ俺のモノマネかお前店から兄ちゃんの今の家ってマジ歩いて10分もかからんわけやめろもう個人情報お前出すな10分もかからんわけやめろちょっと送ってとか言うわけその距離をいやいや歩けやとか思いながらしたらなんか乗せた瞬間に甘いの食いでミスドとか言い出すもうサンリブいくつサンリブは嫌とか言うの分からんやいや宗像にミスドサンリブにしかねえけどいやもういいなんか甘いので冷たくないのってさもうアイスとかが消されるわけよパン系の甘いやつとかでもちょっとあん系もなんか嫌とか言いますよいやいやもう難しいよ難易度だけは難易度つってで最終的にまたミスドになるよで今不屈のイオン迎えたらイオンも嫌とか言いますよでもミスド買えんわみたいないやミスタードーナツやろ俺はお前のドーナツ食いたかったよ何を言うよお前の手作りのドーナツが食べたかったいや俺がラーメンはでじゃあちょっとドーナツ食っけってならんやろいや甘いの食べたいなって思ったら、ね、お前の手見たらポンデリングみたいな手作りぶちくらすぞマジでグーにしたらクリームパンって言われるでしょでなんかそうやってなんか運転しよってなんか急にもう飯食おうぜとか言い出してじゃあ飯の案出せって言ったらねいやないとか言い出して、はい、どうするんかって言ったら弥生県連れてって、はい、でまあ食べて、はい、やっぱ甘いのあーマジうるせえまあまあ雲の上って遠いねそれはね初めて自分で運転するけねワープがあるじゃないですか俺たちにはねえ最初ワープした時楽しかったな全然楽しくねえよワープしとんのに道着まで着替えとったっけど、ね、ワープ進化ワープ進化しとデジモン嫉妬デジモン、ね、ワープ進化って私嫉妬ワープ進化ってありましたそうアグモンがウォーグレモンに一気になる普通はグレイモンとメタルグレイモンを経由してウォーグレモンになるもう待って待ってもううるせえやつが始まるけいやもうめっちゃかっこいいよワープ進化もう俺もワープ進化して俺も知ってるさんワープ進化その状態からワープ進化すると俺ワープ進化ちっちゃい頃からしてくれんからですよ俺まだ諦めてねえよウルトラマンも俺なれると信じてっからなやってっからなカメハメハも打てるようになるし俺忘れてねえぞ一回も夢がでかすぎるもう夢かどうかもわからない全部使えっからなほんと漫画の技全部ほんとなめんなよ断ることになめんなよって言うけどいや何も喋ってないのに急に見せながらバカにすんなよって真面目な俺がねたまに出てくるんやブーンってなんかそんなことはできないってふざけんなできるわっつって急に自分同士を対話しようって大声で言うんよバカにすんなよお前とか言ってオープン前やき言えねえかお前オープン前よマジでめっちゃ中二病やないですかずっと中二病ここ見たらふざけんなそれはマジでふざけんないやだけね俺の運転がいっちゃうんだやべえ俺中二病ってバレるよねだってこの間名を立てたウルトラマンと10レンジャーばやばいっけ中二なんかわからんもう小3ぐらいじゃない中二でも見らんよほんとおしゃれですね。右の方にお並びください。はい、すみません、ありがとうございます。ああ、すみません。じゃあ、おしのり2つと焼きのり1つで。うん、あ、いいよ。あとで写真。はい、すみません、どうぞ。はい、お集まりお気をつけください。はい、おはようございます。超マッソ、うまそう。はい、1名様やります。香りがすごい。いただきます。おいしい。40秒したぞ。アギラ数えて。いや、なんで自分の数えに。やっぱ自分のお店のラーメンと全然違うだよね。これは何が入ってるんですか。チャーシューとワンタンと、今海苔を浸しておけば一緒に食べる。と卵黄ね。卵黄。福岡でやっぱこう卵黄を入れて食べるってあんまないやん。うん、ちょっとあのチャーシューともう海苔と全部一緒に。ご褒美のラーメンって感じ。うちのラーメンは例えると
日常のラン、はい、この上は高級料理食べるラン贅沢ラン贅沢うまいなしか言えんけどね。ラーメンも美味しいけど海苔も頼んでもらいたい。うーん、車二台待ちです。すごい、もう二台待ちって二台待ち。オープンして何分？やばい、ご飯欲しいなった。我慢しよう、もう一軒行くし。監督美味しいやろ。ねえ、なんかチャーシューめっちゃうまいですね。これが佐賀ラーメンですか。うん、お腹いっぱい、お腹いっぱいってあと1軒あるっちゃうか。満足でした、満足でした、満足でした。どうせまた賢者モードになるよ、車の中で。ほんと毎回思うけど、ラーメン屋さんって本当になんかみんなそれぞれ違いますね。ラーメン屋だけじゃない、こんなにこう差が出るの。確かに、なんか同じ麺でもさ、例えばうどんとか、まあ、そば、もちろんそれはこだわりはもちろん皆さん持ってすごいんだろうけど、なんかラーメンに関してはさ、もうだって地域の名前をつけたとするやん、久留米ラーメンとか長浜ラーメンとかさ、うんうんうん、こんなとこ全然違うもんね。確かに。車4台待ちです。車4台待ちって。秋田先輩どうでした？うまかったな。うまかったっすか？美味しかったね。スープ結構甘みあって美味しかったよ。秋田の多分下が先生、うん、甘みとか言えんけど、うまいしか言えんけど。いやー、ごちそうさまでした。あー、お腹いっぱい。あー、これエンディング？エンディングね、これ。これエンディングっすか？監督、言ってください。終わりです。終わりだ。じゃあまた終わりだ。それプロレスラーがフィニッシュするときやけ、それ。いやー、美味しかったね。美味しいしか言えんけど、なんか大将めっちゃ人柄良さそうな感じ。俺やろ、うん、ちげえ大将。あー、あっちの大将がね、当たり前やなんで急に兄ちゃん褒める。俺も人柄良さそうですねって言う。俺はいいよ、人柄。小3秒だよ、小3秒。ダメんなよ。やっぱあのノリがいいっすね。ノリいいよね、やっぱ内田さんのね、あの佐賀の、うん、あのノリやばいけん。ああやってこう別でこう別皿でノリが来るってなかなか珍しいですよね。うんうん、うちあそこまでまっすぐまっすぐ。あ、まっすぐ。お前が左だって言うけ、左行こうじゃん。いやいや、左車線を持ってっていうだけ。左車線って時はなんて言えばいいですか？左だ車線。左だ車線とか言わないの。バカなんかね。待てよお前、これあれエンディングだぞ。エンディング撮ってから、あ、ごちゃごちゃしろ本当。いやでもね、こう、ないよね、あのラーメンは、ほんとこう、身近に。確かに。まあ、食べるときも言ったけどさ、スープだけ見たら別にさ、その想像つくやん。なんかこう、見たことあるような色とかもあるやん。やっぱ香りとかもさ。でもやっぱ、食べたら違うもんね。違いますね。いやー、うまい。俺、やっぱ一元食べたときも、やっぱ同じ感覚に陥ったもんね。うまいなーと思った。ラーメン食ったらもう賢者タイムって、もうお腹いっぱい、満足でした。いいっすか、満足でしたでフィニッシュしていいっすか。愛してますじゃなくて、あの某別チャンネルになるけど、満足でしたって。いやいや、でもじゃあ久しぶりやりますか。愛してます、やりましょうか。よし、いやじゃんお願いします。はい、愛してます。いや、ちょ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 、じゃあ、じゃあ最後に、ちょ、運転中やけんね。雲の上のファンの皆さん、愛してます。俺一人なんか滑っとみて。赤いしね、赤いしね。またね。またねじゃねえや。もういいよ。もういいよ。終わりだ。終わりなんだよ。ここが長いよ、いつもラーメン兄弟。最近ありのまま映したら俺やべえやつバレるけ。まだバレてないんすか。まだバレてない。まだ大レンジャー見ようのバレてない。